きっと助けてくれるってローラは。ふざけんじゃねえよ！ママ。元気でなくて結構だよ。死ねよ！居場所を知ってんなら教えな。すぐに殺し屋を送り込み消してやる。まだ親子のつもりでいることに驚いたよ。親の心こしらずとはこういうことだろう。あいつは過去最大の政略結婚を蹴って逃げたバカ娘だ。俺は許さねえ。ほら、もしもあの時あいつさえ黙って結婚してりゃ得られた力は強大だった。俺はとっくにカイドウも赤髪も白ひげさえもぶっ潰して今頃は海賊王になってたんだ。ローラの友達、泥棒猫、ナミ。吐いてもらうよ、あいつの居場所。つまらねえ話だな、ビッグマム。あ？結婚しなかったのがローラだろ？海賊王になってねえのがお前だろ。ただそれだけだ。ルフィ、もう一度喧嘩打ってやる。四皇だからってふんぞり返ってんじゃねえ。サンジは必ず取り返す。最後に勝つのは俺たちだ。